どうも、リキンです。韓国出演、今回は SCP について話します。皆さん、SCP ということでしょうか？知るみたい SCP 財団っていうのが、ね、存在するんですよ。SCP はですね、なんか怪物ですね。なんか怪物。人間に脅威の怪物を保存してるところとか、人間殺す怪物とかを保存してたりとか、パソコンとかあるんですよ。うん。それ3段階ですね。セーフユークリッドケテルですね。こっち一番安全がセーフです。セーフ。危険。判明方法が分かっちゃうけど危険なやつがこれですね。真ん中。そして危険なのがケテルです。このために編集なんか、自分はなんか文字ケテルも、ケテルもんですけども、はい。はい、とかですね。それね、僕ね、一番最初にね、SCP で、これすごいと思ったのがね、SCP-173 ですね。173ですね。誰かにずっとなんか凝視されてると、そのままな木の人間なんです。木の人形なんですけど、僕ね、それでね、目をそらし続けると、一気に来て首をひし折って殺すっていうことですね。これね、こちらです。こちらですね。はい。そして第2、違うね。違うね。違う。SCP-106 オールドマン。これね、一番危険です。一番危険。オブジェクトクルスがケテルです。ケテル。一番危ないです。ケテルが。ですね、オールドマンはですね、今出現中、SCP 財団の中で出現中らしいんですよ。うん。出現中で、一番危険な、ケテルに配置されてます。ケテル、これね、理由はね、すごいです、理由が。でもね、SCP-106 はですね、ドア、も勝手にね、すり抜けるんです、ドアを。うん。物理、ロギアかな言うと。ロギアよりなんか立ち悪い感じなんですけども、オールドマンに触れられると、ポケットディメンションかなになんだなんだ、ポケットディメンションに入れられて、その SCP-106 がでね、退場するまで、はい、そのままなんですけど、SCP は自由にね、どこでもね、出入りができます。壁、壁とかなんか、壁とかなんかね、フローリングとか関係なく、はい、来ます。それでね、入れても SCP-106 に脱出できた方は、1時間は切られたんです。1時間のみ生きれたそうですよ。1時間後に。だそうです。それ危険なんですよ。本当に。多分最後に画像がバーって出ると思うんですけども、はい。それでね、次、シャイガイ。SCP-096。シャイガイなんですけども、シャイガイはね、シャイガイの顔を見ると、はい。恥ずかしいって顔を隠して、最終的には殺されます。はい。シャイガイですね、こちらですね。そしてね、はい。シャイガイの顔を見ると、顔をね、逃げても、顔顔見たやつを、消すまで、ね、追ってきます。はい。試合かなんか見たらまず殺せますね。うん。それでこちら、SCP の番号は104、あ、ですかな。うん。テディベア、もうケテルです。ケテル。うん。173オールドマン、シャイガイ。うん。熊の人形なんですけども、それね、まあ、可愛いんですけど、危険です。本当にケテルは危険です。下の耳、なんかね、SCP の財団職員が、なんか、睡眠をしてる間に、はい。耳なんか特殊な方法で切り取られて、耳でなんか、耳1個でクマができるんですよ。人間のね、クマね、大危険なんですよ。それとあとね、それとあとね、
TDB はですね、超人ちゃうねん。でね、腸とかで声出せるそうで、耳と目がね、なんか、壊れるらしいです。壊れて、もう即死亡らしいです。それでこれね、オブジェクトクラス、ケテルに配置されてます。ケテルです。違うね。SCP-500。これね、僕が欲しいと思ったんですよ。これね。それね、万能薬です。万能薬。例えばね、がんを患っても、SCP-500 万能薬をなんか、薬で服用すれば、全然 OK なんですよ。全然。がんもあたくたま消えるんですよ。うん。がん、肺炎、インフルとか、うん。風邪とか、うん。それで、SCP-500 はね、万能薬なんで、万能薬、セーフです、セーフ。一番安全です、一番安全。うん。そう、僕、欲しいなと思うんですけど、それでね、万能薬ね、どうやって作ったのかですね、万能薬。万能薬どうやって作ったのかな。それね、CP 職員がね、なんかね、万能薬作ろうとしてるんですよ。万能薬ね、初めの濃色ですよ、濃色。もうちょっと赤いんですけど、赤い色してます。作ろうとしたんですけども、なかなかね、なかなか完成しないそうです。それ、万能薬作ったらなんかすごいよね、万能薬作ってると。SCP の500です。うん。興味ある方はぜひ調べてみてください。SCP-500 って調べれば多分来ると思います。それを万能薬で調べるの多分来ると思います。はい、とかです。でね、SCP の番号は教えたんですけども、病気大百科ですね。これの開いたページを読むと、これ多分ね、なんか、なんだろうな、動画見た感じでは書いてなかったんですよ。多分、2番目に危険なのか、来てるかセーフなんですよ。3つのうち1つなんですよ。うん。来てるが一番危ないんですよ。で、うん。開いたページを読むと、その病気に似た症状起きて、最終的には死んでしまいます。っていうことです。多分、来てるじゃないはずなんですよ。うん。そして、翡翠の指輪ですね。動画を見たんですけど、番号は忘れてしまったんですけど、翡翠の指輪ですね。誰でもはめられます。形が変化するんですよ。僕ね、そのやつと、これ指輪です。これ指輪ですね。このね、指にあったようにして入るんですよ。これ大きいなんかね、これぐらいね、ボンとこんなんですよ。うん。女性の方も入りますよ、普通にね。うん。そして、腹ペコバッグ。これ動画では来なかったんですけど、はい。永遠に物が入るということですね。永遠に物が入るんですよ。例えばね、これね、普通ね、牛肉ってるなんかこういうのって物が入ってるじゃないですか。牛肉とか入ってるんですけど。うん。普通はね、いっぱいになるんですよ、腹ペコバッグ。うん。はい、いっぱいになるんですけど、なかなかね、これね、バッグの口になってる、上がね、口になってるそうです。バッグ上がね、口。で、下があって、大切なものに入れたらもう、もう、取り除くと不可能ですからね。それでね、今ね、SCP 財団の方で、ゴミ箱として利用されていそうです。いらない種類を知ったりとか、なんか、いらないイヤホンじゃない。なんだろう、イヤホンとか知ったりしてるらしいです。うん。永遠にもう捨てられそうです。SCP ですね、多分。SCP か。SCP だな。そして、SCP でなんか、ね、メールボイス、違う。ペストイシですね。ペストイシは、ペストイシね、ペストイシに発見されると、こうやって手をね、伸ばして捕まえて、はい、実験台に乗せられて、体が切り裂かれて、いろんな肉に詰め込まれて、ゾンビになって、最後死ぬとかですね。はい。危険なんですよ、ね、ペストイシも。本当に危険です、ペストイシは。危険です。皆さんお気づきください。これ多分ね、日本には来ないと思うんですけども、SCP 財団日本支部があるんですけど、多分。うん。そうです。次に SCP 設置やな、なんか SCP だけだな。
なんだろうなと、あとは、なんだろうな、SCP-306 知らない。はい、これできてね、また思い出せる動画あげます。それじゃ、アデュー。あ、それと、ディキチャンネル登録してね。アデュー。